ラーメンですね。シンデレラフィットしたんで追い出されます。おお、いいじゃん。どうもいや、段ボールに入ってるけど、どうやって持ってこうと。このぐらいのもんまいい。あ、全然構わないですよ。はい、お願いします。あ、了解です。ありがとうございます。宝くじ頭無理やな。ハンマーを見失いましたよ。投げたわやっぱり。忘れちゃうな。今日昼飯何？牛丼。牛丼。おお、牛丼かね。これカレー。出た。アンテの。あれ左はもう一回右が一番下なんだこれ。これフューチャーポック。これ最近パッチリである。結構斜めや。あ、そうだ、俺もそうだ。結構ここ斜めや。えっと。好き。やっぱそうですか。っていうので、正月だし、ないことぐらいだなと思ってたら。うちの嫁が準備してたら。こっち持ってかんの。いや、まだそれも正月用だわ。見て買わないよ。いや、俺だったら別に作ったらいいんですよ。多少切れても。いや、だけど人と食べるんだったらなと思ったら。あんまあれからよかったやん。かっこや。と。あ、ほんと牛丼やん。牛丼っすよ。牛丼やんちゃん。それで玉ねぎも自分で切った。そうそうそう。
しいですよね。まだ2回、3回、4回、試し抜きではあれですけど。まだ大丈夫ですね。頑固。中は錆びてんだって。ああ、だから本当にあともう、ウェットティッシュなんかで拭いて、焼き切っちゃうからですけ割れる音が聞こえるのが快感。
エビの下処理がめんどくさいんですよね。徐々にいっちゃいます？でも